今月はまあ、お客さんいるんだけどペペロンチーノの注文ある。でさ、俺はニンニク食えねえのに、あんでペペロンチーノ味見したことないんだけど、よく昔コップ時代は作らせられたので作れるんです。メニューにあるんで、ニンニクそんな嫌いなんだけど結構出るのでメニューにあります。美味しいらしいんだ。全然味見できる。で今ねペペロンチーノ作るね。ペペロンチーノで、これねペペロンチーノの具材。よくねペペロンチーノってニンニク炒めで、ニンニクね、オイルボイルでニンニク炒めでちょーってねすいたけだけど、俺はいっぱい具入れるのね。玉ねぎと、まあ、夏ズッキーニある、ズッキーニ、それからナス、ナスね、ナスで、ピーマン、ベーコンね。ね、本当はパプリカが赤いのあれば色的にいいんだけど今日ないので、うん、ペペロンチーノね、あのね一人分、これ2つなんだけど熟成もついてるので3つね。8分なのでペペロンチーノは6分だね。とね、固めに茹でますね。6分、その間にね、さあオリーブオイル少しね、でね恐怖のニンニク、これ体さはいいらしいんだけど、これニンニク食べるとさ夜中さ自分の歯茎の匂いで目覚める。昔ね、知らねえで食べたことある。朝までね、寝れなくなるの。ね、ニンニク立てばね、でも本当は一物がね、すごくなってね、朝まで寝れないとかね、あるらしいけどね、そういったらいいんだけど、これの場合、一物の名もさ、ダメになってしまうの、逆に、ニンニク食べると。ね、なんでね、お父さんがだね、普通の人はね、ニンニク食べてね、一物元気になればいいけど、私はダメね。ニンニクはね、火つける前にダメでね、焦げるので。わ、もうニンニクのように、ニンニクのさ、炒めた香りは好きなんだな。うん、ね、これさね、具材ね、結構ねペペロンチーノさ、ナス入れるのとかね、本当のちゃんとした国産だが考えられねえと思うんだけど、これはさこうやっていっぱい入れると美味しいと思った。美味しいとかね、美味しいって食べたことないんでわかんねえんだけど、美味しいんでないかなと思って入れて、いっぱいいろんな具材入れるとみんな美味しいって言うからね、入れてるの。そしてこんにちは、ゆきのです。ゆきのがペペロンニンニクの匂いを嗅ぎつけてやってきました。もうニンニクに囲まれた。これは熟女用のパスタ蒸しとね、やってるのでね、おいしいよ。香りは好きなんだけどな、これは。で、食べてみればいいんだよ。いや、いいんだよ。何も香りのまんま、もう一日、口の中がさ、おかずもこのニンニクはお宅には入れないので。なんで一口でも食ったらもう、私はね、熟女がね、ニンニク食った時は近づきません。一回、うち夫婦でなんだっけ、キムチだが、ニラも嫌いなのね、マスターね。もう三上家がニンニクだら、匂いになって、うん、私一歩も入りませんね。もう、なんも臭い、キャーって大きい声上げてな、眠くなったのが。あ、いい匂い。ね、腹引き胡椒ね。本当にね。よくね、
ガーリックトーストマンのラテが出るからでね、一人お客さん頼むとね、ガーリックの匂いするからお店でみんな頼む。一回3つくらい注文して、私厨房でね、ほとんどね、酸欠だか具合悪くなったことありますね。だね、これにね、これペペロンチーノのオイルダムだ、よく売ってるんだこれね、ペペロンチーノのオイル、ペペロンチーニ入ってたり、そのオイルね、これ一つ買っとけば便利ね。これをこう入れますね、すごく便利だよ、これあれだ、ペペロンチーノって、まあ、普通はオリーブオイルと塩だけでいいんだけど、これに入れればさ、すごくいい。オリーブオイルと塩と、なんだ、鷹の爪、あれでやればいいだけなんだけど、オイルあればさ、このペペロンチーノ用のオイル買っとけばさ、それだけで OK、すごく便利ね、世の中便利になりました。はい、6分経ちました。ちょっとね、ペペロンチーノの場合はね、若干固めに茹でるんです。フライパンでね、こう乳化っていうの、ちょっとこうあれさせるのに、これね、生パセリであれば刻めば一番美味しいけど、ないばこういうドライパセリでいいからね、入れますね、ドライパセリね。少しね、茹でたこれを入れますね。美味しそうなんだけどな、ニンニク入ってると思うだけでさね、本当はね、私もね、63だべ、これニンニクいっぱいいけばね、いつもつもまだ元気になるんだかもしれないんだけど、まあこの辺はね、もう使うことはないと思う。あまりそこまでね、なねくてもいっきゃ、ね、もう少しね、お湯こさせてね、もうこういう感じね、ね、味目壊してません、長いでかいな。感じね、出来上がりね。普通だね。ここまで来ないな。ここまで。おさおだす。まずこう、またしゃがみ。わか、おはい、こういう感じですね。今自分が待ちきれないで、次受けてきねえか。伸びるもん。なんだって自分ずっといて。俺はうずねがなお前。え、ニンニク入ったんだよね。今取るんだ、ね、うっそー、熟女に食われると私熟女のうちに行けなくなるんですよ。でもお客さんとだけすぐやって、マスター一生懸命取って持ってきてくれればいないな、何で一切れ入って、でもそのグータ分さ、そこ全部くるーっとお客様に乗っければ
ニンニク、ほら、手羽地ついてます。ニンニク、手羽地、ダンボリーの手羽地ぐらいのね、これ、これ、恐怖のニンニク、ね、ね、自分は食えないけど、こういうの好きだしたらニンニク好きだから、うん、間違いなく、うん、あ、OK です。いいですか、はい、ここまで。これ、ワンダーダー、でもこれ、ペペロンチーノ、ね、ズッキーニとナス入ってますよ、ね、ね、ね、なんぼね、私ね、世界一のね、素晴らしいね、女性でもね、ニンニク食った人には近づけないんです。本当に残念です。一つもないですか、箸で取った、はい、うん、うまどうぞ。あ、はい、はい、熟女の入ってないんだって、なんも全部捨てました。捨てたの、こそ捨てたか、なんもだ、いいんだ、いくね、ちょっと待って、ちょっと取れて、もうちょっと上、ちょっと待って、ほらおかしい、どういうアングルみたいな映ってる、早く食べに行く、ちょっと待って、立てない、バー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 、あ、なんもいいよ、バーバー大変だ、あ、よいしょ、これどっこいしょって言ったらまだ大笑いされる。そういうわけでね、どのくらいニンニクが嫌がっつうと、まあ、食べ出しても当然嫌なんだけど、青森にワンミってニンニク餃子専門店で、そこはさ、その店の周りすごいのニンニクさ、そこさ行った帰りのお客さんは店の配達したままで、またすいません帰ってくださいって返すの、そのくらいだね、うん、なんでさ、昔さ、余談ですが、うん、ある女性とお付き合いして、まあ今晩やるかと、やるかってなやるかって思わず下品になっちゃった、やるかって言ったんだよ、20代後半だめな、やるかと、やるかって一致でもしようかという話やってるんだ、あんまりこうニンニク食ってたらしくて、二人気になったけど、ニンニクの匂いがボンガボンガでしてさ、一物も何もこうないじゃってさ、できなかった寄付が思い出ね、まあ、そういうことで、まあ、そのくらいに憎い嫌だと、ね、でも20代ではもうやれて下がりだじゃない、でもニンニク入してダメ、そのくらい、まあ、ニンニクダメという私アトムマスターでした。では